はい、どうもこんにちは、寺井です。シリさん、よろしくお願いします。お願いします。はい、今回は月収1000万円達成、バイマンプロコンサル生が爆速成功、何があったというところでチリさんと対談させていただけたらと思いますので、よろしくお願いします。お願いします。はい、チリさんのことご存知の方もいらっしゃるかなというふうに思うんですけれども、海外にお住まいでオーストラリアですよね。でバイマンを行っています。まあ、今回はね、タイトルにもある通り、この月収1000万円を達成されたというところで何があったというところをお話しさせていただけたらというふうに思います。1000万円達成されたというところなんですけども、これはお間違いないんですよね。はい、間違いないです。はい、更新中です。更新中で、いや素晴らしいですね。ねほりはほりそのあたり聞いていけたらと思いますので、ぜひとも今回対談の方を聞いていただけたらと思います。まあ、自己紹介になるんですけれども、僕のプロフィールはこんな形になっております。見といていただけたらと思います。まあ、今現在各概要欄の LINE アットから寺井大輝初心者入門マニュアルというマニュアル、超有料級のもの、そちらお渡しさせていただいておりますので、まだ受け取ってないという方は、そちらリサーチ方法だったりとか、何が売れるかというものも具体的に紹介したりとか、テクニック紹介してますので、ぜひそちらも見ていただけたらと思います。まあ、今回ね、対談というところでお時間いただきありがとうございました。今は旅行中なんですよね。はい、今ロサンゼルスのビバリーヒルズで、今ここホテルから撮っています。素敵なね、お部屋からちょっとね撮ってるというところかなと思うんですけれども、ビバリーヒルズですか。結構もうあれですか、もう市街地から近かったりします、そこは。はい、もうビバリーヒルズの真ん中のホテルで歩いて5分ぐらいでロデオドライブに近いところ。あ、そうなんですね。かなりたくさんショップがあって楽しいです、ここ。あ、楽しんでますか。いいですね、いいですね。とね、世界を旅しながら、まあ、もともとそのベースもそのね、海外に住まれているというチリさんなんですけども、まあ、一方で、僕はこういった日本でね、こういったビジネスをやっているという部分なんですけれども、それは違いもありますけれども、ちょっとまあ、お互いビジネスやって頑張っているという中でね、そういった今回はかなりね、すごい値、月収も到達されたという中で、いろいろお話しさせて聞かせていただけたらと思いますので、ぜひ、これからビジネス始めていく皆さんにとって、ためになる対談になっていくかなと思いますので、ぜひ聞いていただけたらというふうに思います。ではね、早速ね、お話の方させていただけたらと思いますけども、まあ、自己紹介をね、知ってる方もいらっしゃるかなと思うんですけども、いただいてもよろしいでしょうか。はい、バイマプレイヤーのチリと申しまして、今オーストラリアに住んでるんですけども、子供が1歳になったと同時にシングルマザーなんですけど、一人で単身移住をしました。で、今オーストラリア在住で、海外在住者向けにバイマ物販とバイマ物販の講師をしているんですけども、あと他にと4事業をしていて、かなりその事業に関しては増やしていってるところです。で、今世界中を旅していて、まあ、YouTube も撮影したりして、今、はい、かなり楽しんでいます。チリさんのね、この YouTube も本当に素敵なので、例えばその旅先でそのバイマのコンサルティングもしたりとか、買い付けもしたりとか、その旅自体を楽しんだりとか、まあ、そういったねルーティン的な動画も出してるし、バイマのノウハウってところもね出してたりとか、本当に素敵なチャンネルになってるので、今この対談終わったら皆さん見ていただけたらと思うんですけども、まあ、今4事業やってるっていうふうに伺ったんですけども、だから今回の1000万っていうのは、このバイマの物販含め、このスクールも含め、全ての事業で1000万いったみたいな、そんな形ですか。はい、なるほどなるほど。そのあたりのね、ちょっと詳細も伺えたらなというふうに思うんですけれども、ちょっと早速ね、ちょっと根掘り葉掘りというところでお話伺えたらと思うんですが、本当多事業をね、やられているかなと思うんですけれども、それぞれどれぐらい稼いでるかとかも聞いちゃってもいいですか。はい、バイマスクールの方は、だいたい600万くらいですね。もう、なかなか、いや素晴らしいですね。はい、で、パーティー授業が250万くらいですね、月。なるほどね。いや、すごいですね。パーティー事業ってのは、まあ、いいか、詳細はちょっと後で聞きましょう。で、ベビーシッターですか。ベビーシッターが今のところ100万くらいですね。なるほど、なるほど。で、あとセミナーとかも YouTube で募集したりしているので、それも100万くらいいっていて。うん、なるほどね。はい、あと、バイマ物販もしているので、それが150万くらいいっているので、もう1000万はそれで超えたっていう感じです。なるほど、なるほどね。だから、まあ、今の計算すべて足すと、そうですね。バイマのスクールで600万、パーティー事業で250万、で、セミナー系で100万、で、ベビーシッターのスクールで大体100万、で、バイマの物販で150万ぐらい。というところで、1000万超えてますね。いや素晴らしいですね。このバイマの物販も続けて、そしてまあスクールもちょっと拡大して、そこをベースにまあいろんな事業展開しているという形なのかなと思うんですけれども、ちょっとまあ詳細の方、ちょっとまあ金額ベースのところだけね、視聴者の皆さん一番気になっちゃうかなと思うので聞かせていただきました。ありがとうございます。ちょっとまあそれぞれの事業の詳細についてもいろんなものなのかなっていうところ、やっぱ今バイマやっている方とかも気になると思うんですよね。もちろんこのバイマやって、このバイマの物販をねしっかり稼いでこの上げていくっていうのは皆さん重要かなと思っていると思うんですけども、それをベースとしてチリさんみたいにたくさん展開していくっていうのもすごい気になっている方多いかなと思うんですよね。
どういったきっかけでそういった事業が思いついたのかとか、どういったタイミングでこのバイオマス物件がどれぐらいになったタイミングで次に行こうっていうようなマインドになれたのかとか、そういったところもねお伺いすることできたら、まあ非常になんかみんなのためになるかなと思うので、そのあたりも聞けたらと思うんですけれども、ちょっとねお話というかご質問ちょっといろいろさせていただけたらと思いますが、この3年ぐらい前になるかなと思うんですけれども、このコンサルをやっている時にこのそもそもですねビジネス初めてスタートしたのがバイマってところだったと思うんですけども、何ヶ月でどれぐらい稼げるようになりましたか？私は3ヶ月目で28万円稼ぎまして、半年目で100万円超えました。素晴らしいですね。半年で100万円っていうところだと結構夢ありますよね、バイマもね。めちゃくちゃあります。本当に始めなかったら今どうなってたんだろうと思うくらいやってよかったです、そっかそっかそっか。そもそもこのなんでバイマだったんですか？その一番初めこのバイマにしようと思ったきっかけっていうのは、私当時妊娠5ヶ月で新ママが決定していて、で働いてなかったのでこれからどうしようっていうかなりもうさまよっていた時期で、何かしなきゃっていうことで、オンラインでできる、妊婦だったら働きに出れないので家にいながら何かできる仕事ないかなっていうのをかなり探していて、その時に何かアメブロとか、いろんな YouTube とかいろいろ試してみたんですけど、どれもなんかうまくいかなくて、でバイマもその時知っていて、バイマもいろいろ調べまくって、そこでちょっとやってみようと思ってバイマを始めたっていう感じです。いろいろやったけどちょっとバイマが残ったって感じです。なるほどね。ほんとちょっとずつ手出していってみて、でいろんな選択肢があった中でやっぱこのバイマが一番その調べてるうちに高値売りとかもできるし良さそうだなって思った。そうですね、そんな感じですかね。はい、いやそうですよね、初めてのねビジネスっていうところでバイマを選んだっていうところの、きっかけも聞けたかなと思うんですけども、やっぱいろいろ調べますよね一番初めて。それなんかいろいろ失敗してもいいからね、チャレンジちょっとずつでもしてみるっていうのは結構大事ですよね一番初めね。そうですね、一日中とか調べてましたね。情報収集というかそういう形ですね。してました。いや本当ね、そういった出会いというかご縁からね、こうやって、僕もそのTさんがさっきパーティーやってるって言ったんですけども、そういったのに参加させていただいたりとか、あとはこうやって、YouTube 撮らせていただいたりとか、その本当ご縁かなと思っているんですけれども、Tさんのねこの初期の頃バイマ物販で何ヶ月でどれぐらい稼げるようになったかっていうところね、お伺いできたかなというふうに思いますね。そこもね本当何があって本当頑張ったこととか良かったこと悪かったこと、本当に辛かったこと、めっちゃ嬉しかったこととかいっぱいあると思うんですけども、今回ちょっとそれは置いといてですねちょっと話がねかなり深くなっちゃうかなと思いますので、このね今の状況というところでお話しさせていただけたらというふうに思うんですけれども、このその他の事業についてこのベビーシッターとパーティーとあと YouTube とあとこういったセミナー物販、こういったところを今の授業5つお話していただいたかなと思うんですが、その詳細について、ベビーシッターとパーティーとこの YouTube ですかね、この3つ特に、なんだそれっていうふうに思われている方いるかなと思うので聞かせていただくことできますでしょうか？はい、パーティーは私今までバリーとシドニーとフランス、ベネチア、韓国で5つの国でやったんですけど、今合計106人の方を来ていただきましてやってたんですけど、すごい、海外始めたばっかりなのに106人の方はすごい海外に呼べたので、すごくそれがパワーにもなったっていうのもありますし、これは一応女性の方が結構多いんですけども、起業家の方を呼んでいて、私のマインドだったりビジネスの仕方だったり仕組み化だったり、こういうのを伝授させてもらってたりもしてるんですけども、かなりこの世界中でパーティー会場を借りてパーティーをするっていう形で、プラスセミナーみたいな形でもあるんですけど、で参加者の方たちがどんどんつながりを持っていて、そこでまたビジネスの付き合いができたりして、すごくいい状況を作れてるかなって思います。なるほどね。いや本当にそうで、僕自身もそのシドニーの会参加させていただいたんですけども、そこで僕自身がそうやってウェブマーケの今事業もやってるんですけども、そこでクライアントさんチリさんの方から紹介していただいて、今つながって一緒に発信やってる方がいたりとか、コンテンツ設計一緒にやってる方がいたりとか、本当に僕自身もその恩恵を受けた一人なんですよね実はね。嬉しいですいや本当にありがとうございます。そういったところも本当にあったりするんですけれども、そういったいろんなね化学反応を生むような場を提供しているような、そんな感じですかね。そうですね、はい。それとあとはチリさんのマインドだったりとか、こういったビジネスでこういった1000万を超えるっていうところで今回対談してますけども、こういった稼ぐっていう、どういうような流れでやってきたかとか、そういったのをお話しているというような形ですかね。そうですね、はい、参加者でも全てを伝えてます、仕組み化のやり方とか。なるほど、いいですね、いいですね。ちょっとそこもねどんどん事業として今後伸ばしていくような、そんな感じですかね。はい、
はい、かなり伸ばしていきたいです、来年も。そうですね、いいですね、いいですね。まあ、そちらも伺うことできたんですけども、あとはベビーシッターか、こちらはどんな感じなんですか。はい、ベビーシッター事業に関してはかなり思い入れが強くって、うんうん、私の子供1歳の時から一人で24時間ワンオペをしながら働いてたので、かなり結構疲れていた時もあって、その時にベビーシッターがいたらいいのになっていうところから、でも海外に日本語のサイトがなくって、ベビーシッターを探すサイトがなくって、最初英語で、英語のサイトいくつかあるので探せたんですけど、これもし英語を使えない方って海外に来て子供を預けるってできないよなと思った時に、ないので、じゃあ作っちゃおうということで作りました。なるほどね。半年ぐらい前に思いついた事業なんですけど、お、私それ作りたいなって思った時に、ちょうどバリにパーティーで行った時があったんですけど、うんうん、その時にベビーシッターさんバリで、私 Facebook で探したんですね、うんうんうん、サイトがなかったので Facebook でベビーシッターさんを探して子供を預けたんですけども、本当にめちゃくちゃよくって、バリのベビーシッターさんも本当に愛が強いので、子供が現地の子たちと仲良くなったりとかして、うん、すごい楽しそうなところをすごく見ていて、私は私で子供を預けれたので、パーティーに集中したり、うん、友達と遊んだり、すごくリフレッシュができて。なるほどね。これ日本のママってなんか自分でやらなきゃっていうマインドがすごくあると思うので、ある気がします。これ使わないともったいないなっていうところで、うん、現地の方たちと知り合ったりもしたので、そこからもうどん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 簡単にこの会社ができました。なるほどなるほどね。もう本当に何ですかね、この半年前っていうふうにおっしゃってたと思うんですけども、そこからもうその半年でも売り上げ100万まで行かせるっていうのは本当すごい爆速だなというふうに思うんですけども、まあそういったね、やっぱその自分の実体験を経て、まあ思い入れて熱量込めてやってっていう中にも、そういった原動力っていうのはあった中では、こういった爆速でってところにつながったんですかね。そうです、本当に。なんかバイムを始めたおかげで仕組み化っていうのがすごく頭に入っていて、私この裏作業とかネットとか、その細かい数字の計算とかがすごく苦手で、があったから昔バイマとかもどうだろうっていうの思いがあったんですけど、でも実際始めてみたら、なんかもう全部外注化でできるじゃないですか、あれって、うんうんうん、苦手なところ全部外注化できるので、それはもう頭に入ってるので、ベビーシッター事業も営業とかすごく好きなので、まあ、人集めたりはできるんですけど、あとのネット作ったりとかそういうのが全くできないので、そういうのすぐに外注化して、どんどん私ができるところは私ができるところで、もう頼れるところは頼っちゃって、全部すぐにスムーズに進みました。なるほどなるほどね。そういったパーティー事業だったりとか、やっぱコミュニティの中にいろんな人がいるわけですよね、その空間の中に、環境の中に。その中で自分の中で、この人はこういったネット作るのが合ってるんだろうなとか、この人はなんかちょっとこういったウェブ系が強いんだろうなみたいな人をちょっと作って、チームを作ってやっていくようなイメージですよね。そうです、もう全部チームがすごく大事だなと思ってて。そうですね、チーム大事です。いやもう本当にバイマからのその流れっていうのが今の事業にも受け継がれてるのかなっていうところが、まあ、お伺いできて、うん、ベースです、ベースです。本当素晴らしいなと思ったんですけども、ベビーシッターですね、まあ本当にそのパーティーとの相性が良さそうだなっていうのもちょっとお伺いできたかなと思うんですけども、うん、このベビーシッターの方はそれはそれでやっぱサイトがあるんですよね。サイトがあります。ちょっとそのサイト、あ、インスタもあるのか。でそちらも概要欄の方僕載せとくんで、ぜひママさん、パパさん、ちょっとお子供と一緒に旅行したいけれども海外でベビーシッターを預けて自分たちの時間もちょっと楽しみたいなみたいな方はちょっといいのかなと思いますので、ぜひともちょっとそちら覗いてみていただけたらと思います。であとは YouTube、まあ、すなわちこれあれですね、情報発信、そのコンサルティングのスクールの方かなというふうに思うんですけども、そちらの方は、まあ、詳細というかどんな形やっていらっしゃるんですか。私はもう基本撮影をするっていう形なんですけど、世界中で撮影をしたり、でバイマの発信をしたりしていて、うんうん、でプラスまあ現地の情報とかも結構流してはいるので楽しんでいただけてるかなって思うんですけども、うんうんうん、たまにこうやっていろいろコラボとかもさせてもらっていて、うんうん、私は基本撮影をするだけなんですけども、編集さんは別にいて、その方がまあうまく編集をしてくださってるっていう形で、うん、その方がいるから YouTube が続けられているの で、うんうんうん、でサムネはサムネで違う人が作ってくれたりしていて、うんうん、もうやっぱみんなできるところを分担っていう形でどんどん作り上げています。これもだから同じなんだ、こうやって仕組み化とかチーム作ってやってるっていうことなんですよね。そうです、 YouTube を作って1年経ってないです、まだ11ヶ月なんですけど、うんうんうん、みんな全員続けてくれていて、私の
なんか日常に YouTube が入って楽しいです。いいですね、いいですね。もう本当発信したりとか話したりするのはもう結構慣れたりというか、もう好きになってきた感じですか今は。そうですね、最初はなんか10分の動画を撮るのに6時間7時間ぐらいかかっていて。いやめっちゃわかる、そうですよね。めっちゃ進まなくってカミカミだし、なんか、うん、全然いろんな難しかったんですけど、うん、でもやっぱりやってたら1ヶ月ぐらいで慣れて、今はもう10分の動画撮り直しなくも10分撮れているので。なるほど、なるほど。10分の動画撮るのに10分かかるっていう感じですよね。そうですね、はい、うん、なるほどなるほどね。まあ本当いろんなね、先ほど言ったようにこういった世界での旅のしながらのこのコンサルティングだったりとか、チリさんの様子っていうのもこの YouTube にあったりするし、あとは本当に関税の話だったりとか、バイマの著作権の問題だったりとか、チリさんの YouTube 見ていただくと分かるんですけども、本当も知識も豊富なんですね、チリさんって。だからそこも伝えたりとか、もう本当になんかそういったバラエティ要素もありながら、本当にマインド的なこういったなんかこの成功者のマインドっていうのも学べるし、しかもバイマのノウハウも学べるしっていう形で、しかもまあサムネもめちゃめちゃおしゃれだし、すごい素敵なチャンネルなので、皆さん見てみていただけたらいいんじゃないかなと思います。ありがとうございます。本当寺井さんのおかげでここまで来れました。いや、とんでもないです。きっかけは寺井さんでした。もう本当それは本当一番初めの時だけで、今そのなってるのは本当チリさんのやっぱスペックというか、チリさんのなんですかね、やっぱ実力っていうのは本当に高いのかなというふうに思ってますので、もう本当にね、僕もちょっとチリさんをね、これからも応援していけたらと思いますので、ちょっと引き続きよろしくお願いしますという形かなと思うんですけども。お願いします。ありがとうございます。まあ、ちょっといろんなね、お伺いさせていただいた事項あるかなと思います。ベースにはこのバイマのこの仕組み化っていうのがあるのかなというところも、結構皆さんも、あ、そうなんだっていうところで、このバイマの凄さってところも知っていただいた部分なのではないでしょうか。その外注化ってところは聞けたんですけれども、思いやきっかけっていうところも各事業聞けたかなというふうに思いますね。あとはどうですかね、これからの目標というか、まあ、今もね旅されている中かなと思うんですけれども、まあ、これからちょっとどうなっていきたいかとか、どういう未来を描いているかとか、そのあたりってお伺いすることできますでしょうか。はい、私もこのオーストラリアのボンダービーチってところに住んでるんですけど、そこで海沿いに家をゲットするのがすごく目標で、頑張ってきて移住してから稼ぎ出して頑張ってきたところがあって、それを実際先月手に入れたんですよ、お家を。ついに。素晴らしいですね。本当にボンダービーチって人気すぎて、オーストラリア人でも借りれないくらい結構難しいんですけど、それを借りることができて、なんかその目標を達成しちゃったんですね、ずっと長年思っていた。なるほど。かなりそこで幸せに浸ってたんですけど、なんかちょっと2週間ぐらい浸ってたら、すごく気持ちがなんかもうちょっとだらついてきちゃって、あ、燃え尽き症候群みたいな感じですか。燃え尽き症候群になりそうだったうん、やばいなって思って、自分に活を入れるために今これ、うん、ロサンゼルスに来ました。ああ、そういうことなの。やっぱりなんか人間夢がないと人生本当につまんないなっていうのが思っちゃって、幸せの中にいるのになんかくすんできてしまいそうになってきたので、とかそうなるなってすごく思ったので、そうなる前にまたエンジンかけなきゃっていうところで、本当に本当はもっと他に私は何がしたいんだろうってすごく考えた時に、私はもっと世界で活躍したいってすごく思って、でオーストラリアでも成功はしているんですけど、もっと世界を広げたいなっていうところで、今このロサンゼルスに挑戦をしてきました。なるほどなるほど。ロサンゼルスは縁とかゆかりとかってのはあるんですか、ロサンゼルスを選んで。そうですね、私大学生の時にオレゴンの方に留学をしていて、あ、そうなんだ。でそこから、まあ、アメリカには何回も来てるんですけど、ロサンゼルスも10年前に1回来ただけで、なんでこのロサンゼルス来たかって、まあ、知ってる方はいるかもしれないんですけど、ネットフリックスのセリングサンセットっていうリアリティショーがあって、実物の人たちなんですけど、調べてもらうと分かるんですけど、めちゃくちゃ美女たちが何百億するお家を売ってるんですよ。でそこでコミッションで何千万何億っていうピーをもらえるんですけど、それを見てると、あ、自分が稼いで稼いでる額って、まあ、めちゃくちゃ多いんですけど、でまだまだ上には上がいるし、こんな世界があるんだったらチャレンジしてみたいなって思って、その人たちは4年ぐらい前から結構ずっと見てたんですけど、ここ最近達成した時にもっとこういう人と近づいてみたいなってすごく思ったので、その人たち
会うためにここロサンゼルスに来ました。なるほどね。その人たちに会って、まあ、少しでもお話ししたりとか、ちょっとでも絡みがあったりとか、はいはい、できたら本当に何かのきっかけになるかもしれないですもんね、今後のね。まあですね、この方たちもそのお家を売るっていうそのフィーで、まあ、儲けてはいるんですけど、他にも自分たちでなんかプロダクトを作ったり、なんだろう、なんかそうインスタでいろいろやったりとか、いろんな事業を展開しているので、うん、なんかみんな一つだけじゃなくっていろんな事業柱を持っているなっていうのをすごく思うし、なるほどね、私たちもすごく見た目がキラキラしていて活躍してるんですけど、いろんなバックグラウンドがあって、うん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 、同じく新ママでっていう方もたくさんいるので、そういうのにすごく刺激を受けていて、まあ、そういうのでもっとなんか大きくなってみんなに刺激を与えられる人になりたいなってすごく思います。なるほどね。いやもう本当この環境を自分で自ら今変えていってる、さらに上の段階に変えてるフェーズなのかなっていうふうにお話聞いて思っていて、例えば、まあ、会社員だった頃っていうのは周りにやっぱり20万30万稼いでる人が平均だったら、まあ、自分もやっぱその平均ぐらいになると思うんですよね。それを例えばスクールに入ったりとかコンサルを受けたりとかする中で、この稼いでる人たちのマインドだったりとかノウハウっていうのをインストールする中でその人に近づいていくみたいなのってあるじゃないですか。めちゃくちゃあります。ありますよね。そこで目標を達成して、さらにその事業も展開していって、さらにそのベースっていうのを上げていって、でその自分がその目標としていたお家を買うっていうのを達成した時に、またさらに自分いけんじゃないかなみたいな、そういうパッションになったっていう形ですよね。そうですね、なんかさらにエンジンかかりました、うん、自信がついて。いやもう本当にやっぱりその新しく引っ越したお家のところに住んでる人たちがやっぱり100億円くらい稼いでる人たちだったんです。そうなんだ。すごく次元が上がって、でその人たちと関わることが増えた時に、スタイルアドバイスがもう質もすごく変わったんですよ。うん、なんかもうそしたらその人たちもやっぱりいろんな事業を展開していて、まだないような事業をクリエイトするような事業をみんなしてるんですけど、うんうんうん、すごくその人たちに刺激を受けて、うん、私家でダラダラしてる場合じゃないなと思ってきたっていうところで、やっぱその環境を変えるのがすごく一番早くって、うんうん、それじゃダメだなってすごく思わされました。いや素晴らしいですね。そういったお家が同じになって、マンションが同じになって、そういった人と触れ合う機会っていうのはオーストラリアなんかあったりするもんなんですね。本当はないんですけど、私関わってみたくって、うん、おお、なるほどね。話しかけました自ら行くスタイルで。いやー素晴らしいですね。そしたらその人たちがコミュニティというか、そういうやっぱそういう稼いでる方たちのお茶会みたいな、なんか集まりとかがたまにあるんですけど、うんうんうん、私なんで全然そこまで全然行ってないんですけど、でも話したいので私も入れてほしいっていうふうにお願いをして、そこに入ってるんですね。だから私はゲノゲノゲですけど。なるほどなるほど。そこから彼らも私が1歳の子供を連れてここのオーストラリアに移住をして、うん、もう貯金もほぼなくって稼ぎもほぼゼロなところからここまでやってくれたっていう話を知ってくれて、うん、で彼らも私に刺激を受けてるようで、そこからちょこちょこ呼んでもらえるようになって、なるほど、ね、今のグループでいろいろ話させてもらってます。そうなんですね。多分もう僕がその話を聞きながら思ったこととしては、本当にまあチリさん自身が本当に謙虚にもう自分自身を理解してるのかなっていうふうに思っていて、ゲノゲノゲになるってことって結構心地悪いじゃないですか、基本的に。やっぱりこの上の方にそのコミュニティでいた方がなんかみんなもチヤホヤしてくれるし、みんなもなんか自分のことを慕ってくれて、なんか持ち上げてくれたりとかもするっていうのもあると思うんですけども、でもあえてそこにいないでそのコミュニティを移してゲノゲノゲからゲノゲノ中からなっていくっていうようなところをやるためには、やっぱそういった素直さだったりとか謙虚さだったりとか、そういった部分っていうのがすごい大事だなって思う中で、やっぱ稼いでる人、こういった成功する人っていうのはやっぱそういった要素があるんだろうなっていうのをちょっと今聞いて思いましたね。そうですね、やっぱり素直に行動するのが絶対一番だと思うので、その絶対自分より稼いでると分かってる人の言うことは一旦聞いてみます。うん、聞いて全部行動に移してみます。なるほどなるほど。いや素晴らしいですね。本当に行動を起こしても今ね、こういったロサンゼルスもいるという中では説得力があるかなというふうに思うところなんですけども、まあ、ちょっとまあね、対談もかなりいいお話させていただいているかなというふうに思うんですが、ちょっとバイマの方にご質問の方戻って、今そのバイマのスクール運営してらっしゃるかなと思うんですけれども、そちらの様子はどうですか。結構もう実績出てる方とかも出てきてますか。そうですね、90万稼いだ方もいますし、ここ最近だと
2ヶ月半で30万稼いだ方がいて、もうついに私を抜いた方が出ました。そうか、2ヶ月半で30万すごいですね。あ、月にめちゃくちゃすごくって、その方も子供を育てながら、赤ちゃんを育てながらだったので同じ状況だったんですけど、うん、あ、そうなんだ。すごいスピードで、そう、うん、あの私もかなり刺激になりました。そうですね、だから2ヶ月半で、その時の2ヶ月半の時点での月収が30万だったってことですか。です、はい、そうなんだ。いや、素晴らしいですね。しかもそういった子育てとかもしながらというところで。そうなんです、やっぱりなんかもうやっぱ忙しいからとか、なんかそういう言い訳ってもう通用しないなって思って、うん、できる人はできるし、そういうの言い訳にせずそこで、ね、自分の時間を見つけてやる人がやっぱり成功するんだなってすごく思いました、うん、自分で取りに行く人、ね、これが大事だなって思います。自分で取りに行ける人ね。なるほどなるほど、まあ、そういった、まあ、バイマの成功者も生んでるようなスクール運営しているチリさんなんですけども、まあ、改めてそのね、自分で情報を取りに行ったりとかっていう話が今ちらっと出たかなと思うんですけども、その結果出していく人と結果出せない人の違いって何があると思います？やっぱりなんかどんな授業もですけど、うまくいかない時って絶対にあって、それをでもその時点でなんかもう私はできないんだろうとか、いろんな人のせいにして、あの人がこうだからこうっていう、自分の時間がないからとか、そういう言い訳をしてやめちゃう人ってすごく多いので、でもそれをバネにして自分の次のステップに向かうとか、だけどそれを乗り越えてみるとか、やっぱもう自分で動き出して簡単に諦めない人がやっぱりそう結果を出すなってすごく思います。粘り強く諦めの悪さ、もう継続力めちゃめちゃ大事ですよね、そのあたりは、ね、継続です。継続でしか稼げないと思います。一瞬でそんな億稼いだりとか絶対できないので、継続です。さすがにそうですよね。本当僕たちも徐々に徐々にやっぱ上がってきて、もう本当に更新してっていうところの、さっきお話もありましたけれども、本当一気に1ヶ月後に1億稼ぐとかそういうのは無理なので、そこも徐々に積み重ねるっていうところなのかなと思うんですけども、でもやっぱりこの正しい方向性で進んでいかなければいけないじゃないですか、そのビジネスを始めるときに。やっぱこのことコンサルとかでいうと、やっぱマニュアルとかっていうのもあると思うんですよね。こういったマニュアルとか動画とか、僕としてはこういったマニュアルとか動画とかをもう本当何回も暗記するぐらい、マニュアルだったらもう紙だったらこうやって擦り切れるぐらい読むみたいな、それぐらいインストールできる方っていうのが稼げるイメージありますね。そうですね、私がコンサル来た時、寺江さんと電話とか多分知ってないですよね。そうですね、1回2回ぐらいはしたかなっていう感じだと思いますね。なんかしなくてもいいくらい私はマニュアルをかなりもう隅から隅まで読んでいて、うん、そうですね、寺江さんになんか電話しないぞみたいな勢いで、なんか自分でかなり私はマニュアルを読み込みました、うん、もう全部暗記して、どこのページに何があるかまで、うん、読み込むくらいかなり私はマニュアルを見ましたね。絶対そうだと思いますね。サーチとかすごくしました。そうですね、もう本当にコンサルティングさせていただいた時に印象的だったのが、やっぱりこのベースの知識は絶対にあってから質問してるなっていうのは、やっぱり質問の質が高いんで分かったんですよね。その中でアドバイスさせていただくと、であれどうなったかなっていうふうに思って、またちょっとしばらく空いてお話させていただいたりすると、まあ、そのことはもう解決していて、自分でで新しいそのフェーズに入ってるとか、自分でやっぱ開拓したりとか、本当になんて基礎があった上で行動しているっていうのを、しっかりこういったマニュアルとかも読み込んでいただいた中で行動しているっていうのは、なんか印象にありますね、僕も。そうですね、なんか高田生さんもネットで調べたら分かることを聞いてくる方もいるんですけど、まあ、もちろんコンサル料は払ってもらってるしお答えするんですけど、やっぱりそういうネットで自分でどう考えても調べれるやつは自分で調べる癖をつけないと全然力が伸びないなってすごく思うので、うん、やっぱり自分でリサーチをするっていうのがすごくどの人生においても生きるなって思います。うん、確かに確かに、まあ、自分は独立していつかはやっていかなきゃいけないわけですからね。自分で調べるってもうめちゃめちゃ大事なことですよね。そうですね、そうですね、まあ、結果出していく人といけない人の差、こういったまあ情報のインプットっていうのをもうマニュアルとか資料とかもらったらもうめっちゃインストールするってことだったりとか、もう諦めないこと、継続力、このあたりのお話いただけたかなと思うんですけれども、あとは情報を取りに行ったりってことか、まあ、この受け身じゃなくね、積極的に自分から動くっていうところかなと思うんですけども、あとはどうですか、最後1個ぐらい何かありますか。
そうですね、やっぱり目標を一つ大きく決めてそこに向かっても進んでいくっていうのがすごく大事なので、目標ね、はい、それにつきます。行動する、なんか待っているだけじゃない、誰かにやってもらおうとかではなくて、もう自分で自分の道を切り開いていくっていうのがすごく大事だと思います。なるほどなるほど。まあ本当に自分の人生を心から変えたいと思ってるかどうかっていうところですよね。そうです、心の底からやりたいことを目標にするっていうのが絶対に一番で、うん、まあ、その方法としてバイマがあるっていうだけで、バイマで稼ぐよりもその先にある何かも大きな目標があって、うん、そのためにバイマで頑張っていかないと、そう、途中で折れてしまうので、絶対そこの目標を叶えるまでは、うん、最後絶対頑張ってもらいたいです、ね、なるほどなるほどね。海外移住をするためにとか、やっぱ脱サラするためにとか、あとはもうこういったなんか、それこそもうチリさんとか、まあ僕みたいにっていうふうに言うとおこがましいかもしれないですけども、みたいにとか、そういったちょっと目標の人になるために、そういったなんかこの場所にとらわれずに自由に好きな人と好きな場所で過ごしていく状況を作っていくためにとか、なんか具体的な目標があるといいですよね。そうですね、お金を稼ぎたいとかそういうざっくばんじゃなくて、やっぱりその絶対に自分にしかない目標を見つけた方が絶対に進むのが早いです。素晴らしいお言葉、さすがちょっと成功している方は違うなというようなところも伺えたかなと思うんですけれども、ちょっと今バイマをやっている人でちょっとまあ今に結果出ないな、ちょっともうこれからどうしていこうかなみたいな、そんな人に対してちょっと刺さるようなお話いただけたのかなというふうに思います。ちょっと最後のご質問になるかなというふうに思うんですけれども、この YouTube 見ている方、このバイマやっている方もいるし、それこそバイマをやって次何チャレンジしていきたい、あるいはこのビジネスっていうのは初心者でもう何かこのビジネスチャレンジしていきたい、バイマチャレンジしていきたい、こういったなんかチャレンジしていきたいっていう方結構見てる方多いのかなというふうに思うんですよね。まあ、そんな中で今からチャレンジしていきたいとか自分の人生変えていきたいとかそういうふうに思っている方に向けて最後一言お伺いできますでしょうか。そうですね、やっぱりもう全ては行動だと思うので、もう絶対行動で動いてみてほしいです。私は昨日テイラースウィフトのお家を見に行って、うん、テイラースウィフトのライブ久々に行きたいなと思って、その後すぐにリサーチしたんですね、テイラースウィフト。そしたらコンサートが出てきて、高かったんですよ、めちゃくちゃ高かったんですけど、もうその場で行きたいと思ったので、うん、その場でもうリスケを全てして、もうコンサート撮って今日の夕方行くんですけど、うんうんうん、それぐらい自分が思ったことをすぐに行動に移せるくらいスピード感を持ってやっていくと人生のあれもステップも早いと思うので、うんうん、ストレートとかを持たずどんどん自分で自分の人生を切り開くっていう風に進んでいってみてほしいです。なるほど、ね、お金の心配もいろいろあると思いますけど、銀行に私は一切お金を貯めないので、うん、どんどん自分への投資とか旅行とかこういう次の目標に向かって使うようにしているので、うん、そうやってその安全地帯に入らないでほしいです。安全地帯に入ると、ね、安全とかも本当にないと思っているので、自分に力をつける方にお金を使っていくといいと思います。なるほどなるほど。スキルだったりとか知識だったりとかお金の稼ぎ方も含めですけども、あとはまあそういった海外とかでいうとまあ経験もそうですよね。そうですね、経験ほど価値があるものってないなって思ってるし、銀行に置いとくお金なんて本当にもったいなくって、自分に投資をして経験を得るっていう、うん、これが一番生きててすごく有効価値のあるお金だと思っています。そうですね、本当貯めて貯めて日々同じことの繰り返しでもうサラリーマンの生活をしていて、もう全然何にも変わり映えない人生を送って、それが10年20年で続いちゃったとしたら、まあ、10年20年後何も残んないわけですからね、自分の手元にスキルもなければ人脈もなければ、そういった旅行の経験もないみたいな、なんかね、それをどんどん使って自分をアップデートしていこうぜっていうところもありますよね。そうですね、お金ないお金ないっていう人もう一度貯金とかで見てみてほしいです。本当お金あるのにお金ない、減るのが怖いっていうマインドでお金ないって言っちゃってるんですけど、それをもっと有効活用すると本当にお金って増えていくので、どんどん継続と行動で増やしていってもらいたいです。なるほど、ありがとうございます。ちょっとお金のブロックがある方に向けても刺さるお話だったかなというふうに思いますし、ちょっとやっぱ投資というところ、自己投資というところですね、その重要性も言っていただけているのは素晴らしいお話、最後伺うことできたかなというふうに思います。ありがとうございます。ありがとうございます。今回はこんなところで対談の方は終わらせていただけたらと思うんですけれども、チリさんと本日はお話しさせていただきました。チリさん、ありがとうございます。ありがとうございます。チリさんの方の YouTube チャンネルの方ではこのバイマの最近のトレンドについてね、2人で解説したようなお話したような動画載せさせていただきますので、そちらも僕の概要欄に貼っておりますので、そちらからも飛んで見ていただけたらというふうに思います。まあ、ちょっとこの対談の感想だったりとかコメントだったりとかありましたら、コメント欄言っていただけたらと思いますし、この動画がいいねと思ったらグッドボタン
ボタンと、あとチャンネル登録の方もよろしくお願いできたらと思います。じいさん、今日はありがとうございます。ありがとうございました。本日はこんな形で失礼させていただきます。失礼します。じいさん、ありがとうございました。失礼します。バイバイ。バイバイ。